リサの腰下なんぼあかちょっと。股の真ん中まで。これ男性はあれあるから2センチ上や。今日は台風で結構こうバイク量産あるやん。あっちにも。あ、待って。あれ何？靴履くか。うん。いやまあ靴履きよって言うけど、あっちにも、うん、まあ量産あんねん、うん。ちょっとリサの足つき。リサって身長何センチ？160。160。うん。はい。それがほんまか証明するために。あ、プラスこれが4センチとか。はい。どれ靴？うん、なんか多分4センチぐらい。はい、これ170まで伸ばしました。あ、久しぶりや。なんか164ぐらいあるってこと、この靴履いたら。どう？163やな。まあ、どっちか嘘や。はい。この靴を履いたリサが、うん、足つきを今日はちょっと見ていこうかなと。まあ旧車から大型までやな。台風でみんな避難してるからこれ、うん、な。まあいつものリサのザッパーやな。あ、ちょっと待って、リサの腰下なんぼあかちょっと。腰どこ？腰の位置。ここ腰どこまであるかな。これあれやで、女性やと。あ、ズボンの最長は100で股の真ん中まで。これあれやな、なんか嫌やな。え、あんまり70ええもんでやな。78ぐらいかな。いや、これほら参考になるんかなとか。足短い人やん。ちなみに、ちなみに僕僕行く。じゃあで、僕ズボンずれてるからさ、足短いんちゃう。ほんで、リサより長いんちゃう。え、ここらへんなんぼ。え、これ77。え、ほんでこれ、え、77、これ男性はあれあるから2センチ上や。男性はプラス2センチでいこう。ザッパーからいこうか、うん、ね。ザッパー普段いつもどんな感じの足つきで乗りよるか。ほっ、あ、結構ちゃんとついとんねんな。この靴はいこうかな。安全、こんだけついたら。こんだけついた安全。うん、あんまり不安はない。あーってなっても絶対こう、私はベタベタ。いけるから、うん。でもちょっとチャック開いてた。ちょっとチャック開いてた。あかんやん、さっきほんならチャック開いてたまんま。ちゃうねん、ちゃうねん、今日な、うん、スカート履いてたんよ、この台風に。ああ絶対バイク乗ることないから。ニュースでスカートめくれるやつ見たことあるわ。今日まあめくれへんスカートやってんけど。あ、めくれへんタイプ。ズボンに履き替えていったわけよ。ああ、急いで取るために。めっちゃ急いで取るために。こんなチャックここら辺まで開いてたよ。びっくりしたよ。はい。次ちょっと Z 行こうか。 Z の足つき。ほんねこれ18インチの。そう、汚れてんな。だいぶ汚れてんで、だいぶほこりまみれやからな。はい、 Z。 これはな、ノーマルステップやから。はい、起こして、ギュッと、頑張れ。あ、あ、ほんでザッパよりやっぱ高い。ちょっと高いな。ちょっと高いな。この内もも。あ、広いかもな。あ、まあシートにおんのか。もっと前乗ったよ。あ、ほな結構つくかも。いや、ついてないわ。まあまあ、先っちょはほんねついとんな。うん。でも、両足ついてるから。いける。いける。あ、ほんなら Z 買わんか。欲しいな、誰か買ってもらおう。なあ、誰か買ってもらおう。買ってくれる人はここまで。はい、次は、はい、あ、これリサが買ったジョーカーです。これはベタベタジョーカー。え、ほらモンキー、これ足周り伸ばしまくったモンキーやから。これちょうどいいですか。ほら、あ、ぴったり。いや、ちょっとちっちゃいね、やっぱり。ほら、なんか学校行きそうじゃん。はい、だそうです。30超えて中学校行くわけですわ。多分先生やな。はい、これは Z900RS。 これ新型やな。うん、
新しいバイクと違うんがここよな、ここの細さ。あ、細いよな。そう、あの Z とかザッパーとかに比べてここの細さが全然ちゃうから、うん、だから車高は高くてもまあ足つきはまだマシに見えるという、うん、やけど旧車化したらだいぶ高いけどな、うん、はい。これ待って、これ高いな。くれ、うん、ぐらいかも、あのあぐらいか、うん、やりちょっと。でもこれローダウンしたんやな、はい、この車高はちょっとノーマルではありません。まあ足つきはこんな感じです。はい、はい、うん、次、うん、ディオフィット。いや、いえ、いる。あ、ただ僕のモンキー、はい、これな、いや、足つきというか、もう自慢したい、自慢したい。あの動画に出すことないやん。あ、そうやな、うん、動画で出すことないから、僕モンキー持ってるんだぜって。これは可愛いよ、見て。怖いけどな、これで。あの、まあこれ意外とスピードでっか。あ、走るの怖いなあ。向こうの CB 行こうか、うん、CB 多分 CB 足使うのじゃ。はい、ちょっと移動します。はい、これ僕の Z、うん、アルフィンカバーつけました。綺麗、アルフィンカバーどうでしょうか。可愛い。はい、僕の Z はどんなもんなのか座ってみて。いや、これアルフィンつけたら変わったね。ズロン高いよ。じゃあね、このなんかな、シート、うん、どのバイクよりも硬い。でもこれ車高はな、若干高い。またこれ起き上がらんけど。まあめっちゃ重たない。はい。あ、え、これ起こしてないで。え、起こしてないの。重たすぎて起き上がらんね。はい、足つきはどうでしょう。一番今まで高いかも。おお、今まで乗った中で足長いんじゃん。これ男性はあれあるから2センチ上や。はい、こんな感じです。うん、次が多分結構高いと思うわ。次やばいな。 CB の K0 なんやけど、うん、ノーマルシートなんやんか、はい、意外とちっちゃく見えんねんけど、うん、でかいね。でかい。センタースタンド下ろして用意するわ。はい、奥専用のやつなの。下のやつっていつも気になってる。あ、キャストついてる。キャスターテン。え、タオリー1000ミリぐらいは廃校。オロナミンシタオリー、タオリーゲーム。じゃあ流して。はい、はい、こうやってな。おお、すごい。こうやって横にスライドして動かせる。おお、はい、かわいい。おお、どうでしょう。はい、高い。これが CB のノーマル。重たすぎる。え、腰やりそう。ふっていかんで重たい。いくで、せーの。おー、ちょっと待って。ほら、ギリギリ。これ一番高ない。あの、ほんま両足の先っちょギリギリやな。ほんで CB 女性に結構人気で、うん、かわいい。かわいいって言われるから、あの、ええ感じやとは思うんやけどな。女性に結構、これでももっと下げれる。まあ、女性が乗ろうと、ね、見た目変わってくるよな。まあ下げれるったら下げれる。こっちの CB は一応ローダウン、これローダウンっていうか、あんこ抜きしてんねん。まあこれは足つきはまだ変われへんから、うん、次行こうか。はい、はい、これは多いな。みんな気になる、あれちゃん。足どこつくんみたいな。なあ、今日とかな、うん、走ったバズんで台風。なあ、うん、これあのほんまはフュージョンなんです、うん、多分知らんフォロワーさんの方が多い。多いな。ちょっと、足つき試していくんですけど、まずマジェスティが一番取りやすい。はい、マリさん元マジェスティ乗りやからな。おう、はい、まあ、マジェスティは足つきええよな。はい、余裕じゃん。余裕じゃん。はい、安定やな。安定、うん、こっちの倉庫熱いな。はい、次スーパーフォア、うん、スーパーフォアはどうだ。スーパーフォアって400、高かったことない。そう、400やったら結構大きい方やと思うんやんか。あ、なあ、うん、だ水冷4発。はい、そう、しえちゃんが一生懸命これで練習しました。はい、あ、余裕やな。
足ベタベタ好きやな。一番低いんじゃん。今またがった中で一番低ない。そうかも。なあ、うん、あっちのシビコはまたがりたいけど、刺すも抜けとし、もうあれやんな。あの、出すんが難しいよな。そうやな。次はな、大輝のゼファー。大輝はだって180ぐらいあるやろ。あいつはな、身長高いからな。絶対これは足つかんと思う。はい、これ外装変えたゼファーなんやけど、いけるか。いや、ゼファーは乗りやすいバイクやからな。はい、はい、あれ、あ、結構ペタペタやね。ザッパーぐらいかも。しかも軽い。軽いな。あ、今、ゼファー結構乗りやすいもん、ほんまに。びっくりした、今。なんかでかいから重たいんかと思ったけど、カラーも変えてな、うん、綺麗だったな。いい感じや、うん、はい、次、この前、ミンから見つけた、うん、これはもうまたがりたくないもんな。これはちょっとまたがりたくないもんな。ダメかも。ちょっとまだやな、これからやな。うん、まあこのうちレストアするんで、うん、はい、KZ1000、うん、ほら見て、僕がつけとったポイントカバーと僕と、うん、僕がつけとったクラッチカバーを奪いやがって、うん、この KZ1000 の足つきはこれは高いと思うで。高そうやな。結構もう CB 並みに高そうやもん。はい、これはハンドルの位置もいくで。うん、あ、高い。あ、高いけど、まあつくな。あー、つくな、うん、乗れるわ。何でも乗れるやん。乗れるわな。でも姿勢つら。次、LTD のこれは高い、多分一番高いじゃん。はい、これはもともと LTD です。はい、実はかっこやな。ありがとう。もう高いもん、ほら、もう高い、もう骨盤やで。あ、でもさすが沈んでくれんの。いや、沈めへんね、あんまり。そう、やばいかも。はい、行け。あ、行けるわ。お、あ、ほんで結構高いな。CB どうでしょう。いや、結構高いな。1センチ低いぐらい。誰か来ました。あ、お、ゼファーの持ち主来た。はい、これな、一番高いと思うやつあんね。うん、あー、絶対高い。これは、これはまたちょっと TMAX。TMAX、 これはえぐいで。560のスクーターなんやけど、汚れてんな。はい、これはな、多分足つかない。そう、うん、もう多分不可能。あ、つく。え、つくで。 CB ぐらい。嘘、うん、マジ CB ぐらい。両足ちゃんとだって。あ、ついてる。つま先はついてる。はい、これが TMAX。なんかスクーター感がないというか。まあまあ、お尻痛まりそう。次、これシェルパは、あの、淡路帰ってって、ああ、バイク買う前に、そうや、めっちゃこれで練習したよな。もうこけてもええから言うてな。こけてもええから言うて、めっちゃ練習したバイクです。ああ、懐かしい、なんか。この人のおかげで、ね、もう一回バイク乗りになった。復活した。そうなあ、これを乗って CB セニアコーダの、うん、船本来またがってみて。あの、ほこりまみれになっけど、これみんな絶対気になるよな、うん、これな、お前どこが足な、好きやねん。足な、穴開けてあるの。よし、そう、ここに足の穴を開けてあるの、うん、おっ。あ、これ、これ見て、なんか足直角にさ。これ両足ギリギリやな、この体勢で。そう、この横幅がな、すごいんよ、座、椅子の。はい、こんな感じでちょっとリサがまたがって、汗かいた。何センチか忘れたけど、何倍やったっけ。ちょっと男性は測ってみてください。